significa borracho. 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 Una cerveza, por favor. Soñado. Es muy divertido el grupo. Qué bueno, bravo. Ustedes, disculpen por no hablar correctamente el español. No problema. Gracias. Vamos a disfrutar a folclore con nosotros. Muchas gracias. Eso, a bailar.南米ボリビア、山岳地方の民族音楽フォルクローレを演奏するグループです。今日は思いがけないことで三島までお呼ばれしておりまして、皆さんにお会いできて大変嬉しく思っています。どうぞ短い時間拙い演奏ではございますがお付き合いください。よろしくお願いします。先ほどスペイン語でご挨拶させていただいたつもりですが通じておりますでしょうか。ありがとうございます。よろしくお願いします。改めましてビルカビルカの皆さん10周年おめでとうございます。駆けつけている中で私たちも声掛けをいただいて文具そうではございますが末席を汚させていただくつもりでお邪魔しております。そんなこと言っててもしょうがないのでもう一曲ブエラーテイあなたの聞き覚えがあるないしない線が聞いてる人たちの
ように「ブエラーテイあなたのもとに」という曲です。で今回私たちがここにお邪魔するようになったのはもちろんミルカミルカさんと親しくお付き合いをさせていただいてということなんですが、どうしてミルカミルカさんとその箱根の山の向こうの私たちがこう知り合うきっかけになったかっていうと、ミルカのね本田さんの師匠筋にあたる方と私たちが大変お世話になってるやっぱり師匠だとお慕いしている方がちょうど同じ兄弟弟子になるんですよね。そんなご縁がありまして。ですか兄さん。はい、とってもお兄さんですけど、ずっとミルカさんの話は福岡さんとおっしゃる方なんですよ。知る人ぞ知る福岡さんから聞いてまして、でそこからだったら三島そんな遠くないんだから一回行ってみなよってずっと言っていただいてた。YouTube で映像を拝見してたりなんかしながら実際に初めてお会いできたのはちょうど1年前小樽祭りの時でした。でそんなご縁もありまして、だからこんなご縁をつないでくれた福岡さんのところにいつかご報告には行くつもりですよね。福岡さんのところに届くといいななんても思いながら演奏させていただきました。で本当皆さんのところには馴染みのない数学なんですので、ちょっと自己紹介などさせていただこうかなと思うんですが、テーマはそうなんですよ。普通テーマ紹介とするんですけど、ミルカさんもご剣道の皆さんも自己紹介なかったですよね。自己紹介なかったですよね。上がっちゃいました。あ、そうですか。2部3部に期待ということで、私どもはずうずしくここで自己紹介を始めさせていただこうと思うんですけど、テーマ、本日の意気込みではギター、担当楽器と本日の意気込みをご紹介します。はい、ギターを担当してます。浜崎と言います。浜ちゃん。いただいてありがとうございます。なんかこのままずっと西の方へ行きたいなという感じで。バレるってなっちゃってます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。プレイヤー殺しの掛け声。カクンと後ろから膝折れるのね。もう一人言っときます。はい、お願いします。チャランコ担当してます磯村真澄と申します。よろしくお願いします。いつもは平塚あたりでこのグループでやってるんですけど、このグループは10年ぐらいなんですよね。やっぱ同じぐらい経ってるんですけど、地道に細々とこんな感じで私が入ったのは3年ぐらい前ですね。でそれからお世話になって、それまでチャランコのお姉さんがいたので私はボンゴやってました。太鼓ですね。で最近チャランコに転職、ここではチャランコに転職しました。でチャランコを始めたのは17、8年前ですね。学生の頃です。落ちなしなんですけど、こんな感じでよろしくお願いします。挟みたいと思います。御殿場系な同好会さんがいっぱいで、そこからちょっと抜けてミルカさんで、今こんな人数になっちゃって非常にステージ上で心細い思いしてるんですが、でも客席の皆さんたくさん手拍子いろいろ手伝っていただいて嬉しく思ってます。引き続きお願いします。次の曲は圧倒的人手不足が露呈する曲なのですが、お祭りの曲、ディアブラザーのメドレーです。
れる人を募集しております。誰とはね、もうだからかわいそうだなと思ったらちょっとは手伝ってもらいます。楽しそうだなと思って。はい、大事なことを忘れていました。こんなミルカさんも言ってたけどね、そんな皆さんきちんと座ってお行よく聴くような音楽ではありません。また多分シラフで聴いてられるもんでもないと思います。スローザの後ろでね、美味しいスナックも飲み物もビールも用意してくださってますので、演奏の途中でもバンバン席を立っていっぱい飲んで楽しく聴いてください。乾杯。あ、そうですか。手元に飲み物ありますか？飲み物ある方はちょっと乾杯しましょうか。私たちはないんだけど。スペイン語の乾杯が少ないですか？では、ミルカミルカおめでとう。はい、ミルカミルカ10周年おめでとう。サルじゃあ、自己紹介の続きをやっておこうかと思います。やっておこうかと思います。皆さんそんな興味もないんだけど、やっておこうかと。佐野みのりと申します。ケーナ並びにサンポーニャ並びに臨時でボンボを叩かせていただいております。時に歌っぴな歌を歌います。ボンボと同時に上手に歌ってくれる方も実は密かに募集しておりますので、皆様よろしくお願いいたします。本日の意気込みといたしましては、実は、箱根山の向こうですね、歴史的にこう昔からあの辺りに住んでる人間はこちらの方を攻めたくて攻めたくてしょうがないという、歴史を背負っておりまして、絶対小田原から三島を攻め落とすぞという意気込みで取り込んできたんですが、早々に返り討ちにやってる手がございますので、もう少し修行して改めてまたいつか、攻め込もうかなって、思いつつ今日の意気込みに変えたいと思います。よろしくお願いします。あっちゃん、あっちゃん。ありがとう。名字と住所が一緒ですが、兄弟じゃないみたいな、そういう感じです。親子。でしょう。親うちのお父さんがいつもお世話になってます。はい、笛を吹いたり、太鼓を叩いたり、こうやっておしゃべりをしたりしています。で、今日の意気込みなんですが、ミルカミルカさん、結構ホームページとかフェイスブックとかいろんな形で情報発信をなさってまして、で私も定期的に見せていただくんですけど、本当に今日に向けての意気込みというか、長いこと準備してられて、今日すごく楽しみにしながら、ドキドキしながら、緊張しながらやってられるなっていうのが伝わってきて、すごく大事な今日のコンサートにご一緒させていただけるっていうのことをすごく嬉しくで、なんていうのかな、責任のある時間をいただいてるんだな、大事な時間をいただいてるんだなと思ってます。思ったってできることしかできないので、いつも通り楽しくミルカミルカさんと皆さんと楽しくやろうと思って今日は来ました。楽しかったと言って帰りたいと思います。よろしくお願いします。トリニダーからやってきます。
ポジェリータということでやります。ポジェリータというのは可愛いお嬢さんという意味やってるかな。可愛いお嬢さんという意味です。お嬢さんお嬢さん、そこのお嬢さん本当に色とりどりにキラキラ輝いてまるで虹みたいに可愛いね。ねえどう？僕と一緒にちょっと踊らない？歌わない？いいじゃんいいじゃん、今日カーニバルなんだからっていう曲です。お客様の中に可愛いお嬢さんがいらっしゃいます。可愛いお嬢さん。今日可愛いお嬢さん。いっぱいいるよ。いっぱいいるよね。じゃあ奥ゆかしいポジェリータたちにお届けします。